この時期の台風は列島にどのような被害をもたらすのでしょうか。徳田気象予報士の解説です。6月に台風が接近することはそもそも少なく、北側には前線があるので、台風から暖かく湿った空気を送り込んで、太平洋側の南側の斜面を中心に雨量が多くなります。48時間に降る雨の量は山沿いの多いところで400ミリを超える恐れがあります。3年前の6月にも本州に台風2号が接近して、さらにその北側の前線の影響で記録的な大雨となりました。その時は高知県、和歌山県、静岡県などに線状降水帯が相次いで発生しました。今回の台風6号は本州の沿岸を進んで、北側に前線があるという点では似たような気圧配置です。広い範囲で警報級の大雨となる恐れがあります。